小麦に防除していきます。竿の長さは全長24メートル。しんどい。 GPS を取り付けることになりました。ハンドルにね、操作できるボタンがついています。化学反応式で追っていくとすごくわかりやすくて。皆さんこんにちは、さおりです。今朝の7時前です。おはようございます。今回はこのジョンディアと後ろのスプレーヤーで小麦に防除していきます。今回使用するトラクターはジョンディア2650です。その後ろにあるのは牽引式の噴霧器でブームスプレーヤーと言います。このタンクには最大4000リットル入ります。水を入れたらお薬を入れていきます。まず尿素です。尿素は植物の栄養として使われる窒素肥料の一つで、窒素は葉や茎の成長を促すためとても重要な成分です。白くて塩っぽい見た目なんですが、水に溶けやすい性質があるので、スプレーヤーで撒くことができます。もう一つ一緒にミリオネアフロアブルという殺菌剤も一緒に入れていきます。この薬は小麦の赤サビ病を防いでくれます。赤サビ病とはカビの一種で、放っておくと成長が悪くなったり収穫量が下がってしまうので早めの対策が必要です。小麦畑に到着しました。で、今日はね、この畑を防除していくんですけど、面積は5ヘクタールですね。小麦は7月末頃に収穫になります。こんな感じ。早速防除をします。まず折りたたまれている竿を広げます。竿の長さは全長24メートル。防除は成長の時期に合わせて薬の種類を変えながら何度か繰り返して行います。トラクターで小麦を踏んでしまうと元には戻らないので、防除の時は毎回同じ場所を通るようにします。幅が24メートルととても広いので、最初にどこを通るかしっかり決めておきます。はい、ということで散布しております。まっすぐ走りつつ後ろを見ながら、この竿がですね、小麦に当たらないように、あまり高すぎず低すぎずちょうどいい高さになるように調整しながらやっていきます。私は去年この防除を始めて、まだまだとんでもない初心者なので不安でいっぱいです。後ろのね、こう竿を動かしたり、さらにお水をねまいて、なんかいろいろね操作することがあって、
なのでかなり大変。はい。もうちょっとで一往復終わります。しんどい。よし。あ、終わった。この操作でわけがわかんなくなる。お疲れ様です。工事は終わりにして農場に戻ってきました。この後は小豆畑の成長をしていきます。でもその前にですね、成長のトラクターに GPS を取り付けることになったので、これからね、取り付けてもらうので、ちょっと待ちます。今回、このジョンディアに GPS を取り付けることになりました。今回取り付ける GPS はアリナビになります。ということで早速エアステージさんに取り付けに来ていただいています。新しく GPS を取り付けるのはジョンディア6430です。主に整地作業やプラウ掛けなど耕運作業に使用しています。そして今回取り付けるのはアリーナビの AF305 というシリーズです。アリーナビは中国の農家さんたちが立ち上げた会社で、現場での経験をもとに様々な農業機械を開発しています。そして今回取り付けをお願いしたエアステージさんは、ドローンや GPS など農業の最新技術に強い会社で、取り付けから設定、使い方のサポートまでしっかり対応してくれました。取り付けが終わったらキャリブレーションといって機械を正確に動かすための調整作業を行います。これを行うことで GPS が正確に働き、トラクターがまっすぐブレずに走るようになります。アリナビのね、自動操舵システムを取り付けたことで、なんとこれまでついていなくても便利だった乗りやすかったジョンディアがさらに乗りやすくなるという、めちゃくちゃ嬉しい。ということで早速乗って整地作業をしていこうと思います。これから植え付けを行う小豆畑を作っていきます。トラクターに乗りました。ジョンディアの中はこんな感じで、これがアリナビ AF305 です。もうね、補助登録はしてあって、あとは走るだけという状態なんですけども、ハンドルにね、操作できるボタンがついています。この機能があることで、たとえ手袋をしていて画面が反応しなくても GPS の操作ができるようになっています。よし、そしたら早速走ってみます。始まりました。パワーハローなのでだいたい時速4キロで走っていきます。これまでもう整地ってなったらもうこうだったんですよ。もうなんかまっすぐ見てれば見てるほどわけわかんなくなって、なんかあれこっちかなあっちかなとか思いながら、そう大変だったんですけど、めちゃくちゃ便利になりましたね。ちょっと一回降りて見てみましょう。まだ1本だけど走りましたよ。どうですか？すんごいまっすぐ綺麗なんだけど。切り返すときにいちいち GPS を切って、で、こう向きを変えてってやってると、地味にタイムロスなんですよ。ちょっ
と時間かかるんですよね。ただ、ここで U ターン機能っていうのがあります。これなんですけど、この左と右にある矢印。これどっちに U ターンしますかっていうことですね。これボタンを押すともうその場ですぐ U ターンが始まるので、今使ってみようと思います。で、機械を上げて、はい。あ、大丈夫そう。これで今、自動で U ターンをしてですね、だいたい5本くらい畝を開けるような設定にしています。これでだいたいまっすぐになったら、かけ始める。なので、この機能を使えば、いちいち途上の端に行った時に GPS 止めて、自分でバックしたりなんだりしたり、次のレーンに入って、はい、GPS 入れてっていうことをしなくても、もう自動でぐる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 回ってくれます。改めて画面を見せるとこんな感じ。で、この今緑の部分が走ってきたところになってます。畑の作付け面積とか、今どのくらい作業が終わってるかっていうのがリアルタイムで表示されています。面積がわかると作業の見通しも立てやすいし、進み具合の確認にもなるので、結構これは正確だしいいなっていうふうに思います。はい。こんな感じで、まだまだあるんですけど、順調に進んでいます。今日はね、もう暗くなってきたので、一旦やめようかと思っています。おはようございます。昨日はね、ちょっと遅くから成長を始めて、途中で終わってしまったので、続きをやっています。だいぶこのアリナビにも慣れてきてね、もう本当に GPS が自動でやってくれるので、めちゃくちゃ暇です。去年 GPS がついていない時も、やっぱり眠たくなってきたりとか、ずっとさすがにまっすぐ見てると疲れてくるので、YouTube を見たり、アニメを見たりしながらやってたんですけど、今年はね、効率的に時間を使おうと思って、肥料についての勉強を最近は少ししています。果樹職人が肥料について以前から勉強していて、結構なんでこの肥料がいいのかっていうのを深掘りして科学的な視点で学んでいたんですよ。で、私もその話を聞いたりして結構分かると面白い部分があって、なのでね、こういう時間に YouTube で勉強したり、ネットで調べたりっていう風にしてます。例えばさっき防除の時に使った尿素には、植物の成長に一番重要な要素である窒素が含まれています。尿素に似た肥料として硫胺という肥料もあるんですけど、この2つの違いは窒素の含有量だけではなく、畑を酸性に寄せるかどうかの違いもあるんですよ。硫胺を畑にまくと土壌が若干酸性に傾くんですけど、なんでそうなるのかを説明するのは結構難しいんです。でも硫胺が分解される過程を化学反応式で追っていくとすごくわかりやすくて、果樹職人が書いてくれた硫胺と尿素それぞれの分解過程がこの辺りに貼ってあると思うので、気になる人は止めてじっくり見てみてください。といった感じで、さっき使った尿素を例に出したんですけど、いろんな肥料の成分を化学式で見て、それがなぜ効くのか、どうやって吸収されていくのかっていうような勉強を最近少しずつやっています。
ということで整地し終わりました。今回なんとまた新しく GPS を導入して快適だったジョンディアがさらに快適になりました。今農場に戻ってるんですけど、ちょうど友達が来てくれて差し入れにドーナツくれました。ラッキー。おいしい。はい。ということで今回はジョンディアにねアリナビを取り付けまして、実際に取り付けからその GPS 操作するところまでを動画にしてみました。いかがだったでしょうか。このハンドルにねボタンをついてるのは私はめちゃくちゃ気に入ってます。すごいやりやすいなと思って、もしこのアリナビ気になった方はエアステージさんの連絡先だったりホームページ概要欄の方に載せておくのでチェックしてみてください。ということで最後までご視聴ありがとうございました。バイバイ。